テグラドジャジョンです。今回はね、ナビ VS ETX タイタンズということでね、かなりの強豪との対戦ですね。まあ、15だけじゃなくて、もっと前から結構対戦してる経歴があるのでね、知ってるクランかなと皆さんも思います。はい、というわけで早速やっていきましょう。はい、やっていきましょう。先行は対戦相手、ダークオントップ。クイヒーラバルですね。珍しい。クイヒーです。もともとクイヒーディガホグをめちゃくちゃやってた人なんですけど、クイラバなんですね。この時間環境ですらいきなりやってくると。おー、ドリルイン。いいっすね。トツイエティの代わりにドリルを使ってってみたいな感じだと思うんですけど、しっかり投げたかったところまで飛ばすことができています。1個前の対戦でね、同じとこにトツイエティ投げてる対戦相手いましたね。クイヒーディガホグでその時はやってたんですけど、それはちょっとね、ディガーの方が圧倒的にルートライダーよりも弱すぎて全開にならないっていう感じではあったんですが、今回はラバルでここをやっていくと、ウォールブレーカーまだ3枚あるので、タウンホールまでキング拾いに行くかなこれ、ウォールブレーカー使って。それともって感じですが、反対サイドバルーンを使ってイーグル発動。まあ、2ヒーローいるっていうところと、この範囲でね、タウンホール起動するからね、ここ。壁殴るだけでこれタウンホール折れるんちゃうワンチャン。タウンホール折れそうだよ。やばいやばいやばい。やばいやばい。キングそれはやばいって。タウンホールちょっと触ったら折れた。強すぎー。いいキングサポート入りましたね。で、ラバルパートすでに3時側からスタートしてます。いいキングだね。モノリスク核とヒーローとタウンホールを軽く処理してくれるようなガントレットでした。で、ラバルパート。まあ、ここは前回リガホグでやって全然伸びなかったみたいなところではあるんですけど、それを見てかどうかわかりませんが、ラバルでここを乗り越えていこうという形ですね。すごいね。ファーストアタックでクイラバ選択っていうのは相当珍しいですね。しかも強いクランなんでね。なんかタイムも意識してるクイラバの可能性はなくはないかなーって感じではあるんですけど。これはどうなんだろう。ルートライダーバンされてんのかなこの大会。フリーズちょっと外れたのでヒーラー打たれますね。ちょっと痛いね。このフリーズ外れたの。回復量落ちるので。あれなんで外すんだ痛いっすね。フローズンアローでリカバリーが効くかななんとか生き残ることができました。ワンチャンこれ他のユニット見ていけばあれかな。ルートライダーがバンされてるかもみたいなのが分かりそうかな。DX タイタンズ戦ね。遡るか。バンされてるわ、バンされてるわ。そういうことだよね。ミラバ戦闘使わんよな、さすがに。まあそういうことですよね、ということで、ルートライダーとスーパーアーチャーがね、バンされております。もちろん期間限定ユニットもバンされているような状況がクイヒーじゃなくて、天才ラバルですね。天才ラバルは、ルートライダーがバンされた時にかなり使いやすい、速度も出やすい、いい編成ですね。ちょっと、飛ばしていきつつ、ウォールブレーカー、ウォールブレーカー、キングクイーンのために穴を両方開けていって、まあ、やっぱね、ヒーローが今は強いんで、ヒーローでどれほど削れるかみたいなのは大事ですね。そうだよね。ちょっとクイーン怪しいなと思って見てたところだったんだけど、クイーン入らず。ロイヤルチャンピオンはこれは、押し間違いでもしたんかなわかんないけど、開幕ホグヘイストで突っ走ってきましたね。で、クイーンクローク。ちょっとクイーンパートのマルチ IT 残ってしまいましたが、さあ、バルーンからの一気の突撃艦トーム。インビジブルターンの解除ができてるのは激アツですね。ロイちゃんで発動ができたのかな先にもう起動ができているので、突入れてしっかりここはインビジブルターン無視して落とすことができそうですが、トルネードによってターゲットがブレていく。下側フリーズかけていきまして、あとヘイストじゃないや、スケルトンポイズンという組み合わせ。援軍もそうか。ルートライダー編成が来るってわけでもないので、防衛軍もアイゴレ一辺倒ではなく、こうやってラバハンドの採用も増えてるわけですね。確かに、攻めてくるユニットが変われば、当然ね、援軍も変わるからね、防衛軍の方も。ラバ採用してますね。まあ、脳死でアイゴレ入れるんではなくて、まあ、やっぱ環境に合わせて防衛軍も変えていくのが強いですからね。で、マルチ IT のターゲットをスケルトンも少しサポートして取ってあげて、ここはギリギリですが落としていくことができそう。どうだ3ヒーローペット頑張ったね。ガーサス。さあ、開始で前回も取っていっ
で、スーパーボーラーにライドラが入った形。そしてクイヒースターとポイズン使って援軍処理。ここもやっぱり防援軍はラバハウンドが出てきてますね。反対サイド、12時のところライドラ出てます。あの辺の施設のカットをライドラでやっていこうというところ。さあ、流れるライドラ。さあ、ベビードラも使ってドラゴンカットをしていく。大工強いっすね。新レベルの大工1本残りました。まあ、ライドラで破壊できるようなイメージでやってたと思うんですけど、これは完全にもうタウンホール、おでんまで使っていく。なるほど。ロイちゃんルートを作ったのか、あれは。両サイドカットしてクイーンがどっち流れてもいいですよみたいなこと？それとも。ジャンプ使っていく。反対サイド、10日弊社、そのためのカット。スーパーボーラー、反対サイドはキング。で、12時ロイちゃんなのかな、そしたら。下からロイちゃん。そうか、6時のそれ触れないもんね。12時はもはや無視みたいな感じか。そろそろトムも考えそうなタイミング。打ちたいんじゃない？いいトム。スーパーボーラーもね、地味にボーラー自体がレベル上がったりとかいろいろしてるんで、普通に強いはずのユニットですからね。環境的にちょっと使われてないけど、ユニットとしてはだいぶ強化入ってるんで、強いはずのユニットです。でもこのユニットジャンプ使わないといけないからな。ジャンプ使わなくても進める陸ユニットいるって聞いたけど、こいつ使おうとしたら2枠使わなきゃいけないでしょ、ジャンプなんかに。ジャンプ使わなくても押せるユニットあるって聞いたな。そっちの方が強そうだなってなっちゃうんだよね。でもしっかりユニットたくさん残ってる全開ですね、ガーサス。おかしな話ですよね。もっと簡単にジャンプも使わなくていい陸編成あるんですか？カズマくん。インビジブル3枚。ファイボとかではない。キングスーパーバーバリアン使いつつ、ガントレットイン。強いね。ガントレットのハイダメージしっかり駆使して、内側の教団大砲とか、ロイヤルチャンピオンとか全部根こそぎ持ってきました。タウンホールスニゴブかな？スニゴブラバでもぶち込んでるか。ボーラーかこれ。ボーラーだね。強いね、それ確かに。でもちょっとターゲットが良くないね。投げるタイミングがあんま良くなかったね、これ。キングのターゲットを使って投げ込んだんだけど、いや、それが良くなかったね。反対サイド、ラバルパートスタートしていきます。イメージ的にはタウンホールのね、バウンド越しでモノリスまで追っていくようなプランでやってったんだけど、ちょっとキングに反応してキングとか防衛軍とかが出たので、ボーラーの角度が変わってしまったって感じだったですね。でもあのタイミングで投げないとラバルパートもなかなか始めれないのか。タウンホールが壊れてないとやっぱラバルパートもスタート切れないっていうところで、キング出したタイミングでもう初手でやっとくぐらいが良かったのかもしれないですね。でもそうすると援軍釣れちゃう可能性もあるのか？どうだ？援軍は別に釣れないか。そんなこと話してるうちにバカほど余裕の全開ですね。プランニング的にはタウンホールさえ壊れればよかったぐらいの勢いだね、これもはや。すげえ量のラバル、ガーゴイル。アリーンぐらい残ってんだけど、2周目切るってこんな。ルートライダーがバンされてもみんな、着々と全開を取っていきます。ルートライダーの代わりにここはスーパーホグの採用ですね。71天才スーパーホグ。もうまさに代わりみたいな感じで。もともとはね、このユニットがめちゃくちゃ流行って使われてましたからね。僕もクイヒーのスーパーホグはめちゃくちゃ使ってましたが、もはやもうルートライダーより優先して使う理由がないユニットになっちゃったもんね、今。ホグ一応ね、新レベルとかも来て、変わってくるかどうかって感じですが。ここはいいボールブレーカー入れて、ヒーロー、モノリスがあるところへ。キング入れていく。キングここ誘導うまいね。このキング誘導うまいね。モノリス勝手に折れていく。ストライカー投げてあげてもよかったんじゃないかな。ただクイーンがこれ、開かないっすね。
ルートライダーならな、これクイーン合流して一緒に後ろついてくれるんだけどな。スーパーホグ弱いっすね。穴開けれないんだ。穴開けれないんだ、これ。弱いな。クイーン外周待っちゃったじゃん。さあ、真ん中はイエティで潰していって、クイーンは外周へ。スーパーホグ、これヒーリングトームのおかげですごい HP 増下してますね。上下上下。増減増減上下上下。混ざった今。増下って言っちゃった。増減になっちゃった。さあ、フリーズが2発残って、ポイズンもあるんだね。ここに打ちましたね。ラバーハウンドはもはや、オーデンぐらいしか触ってないんで今。リックスケえぐいな。リックスケえぐいね。フリーズも一発あるんで、打ってもいいんじゃないかなと思ったんだけど、ここはシングルの方にフリーズ打ちましたね。リックスケえぐいね。強いよ、これ。ルートライダーは無視してゴリ押しもできましたが、ここは、ちょっと厳しそうか。さあ、ロイヤルチャンピオン張り切ってパピー処理を行っていく。クイーンがこれは裏側マルチ IT まで伸びてきたクロークの効果で、シングル IT までなんとかゴリ押し突破。裏側バルキリーがタイチクロスのターゲットを拾ってます。あ、いい巨爆いい巨爆当たらない。いや、バルキリー頑張ったな。バルキリーとクイーンと、いや、かなりギリギリの全開になりましたね。これルートライダーなら多分もっと余裕の全開になってたし、まあ、比べちゃいけないんだけど、比べられるユニットですからね。仕方ないですね、比べられるのは。さあ、ジーマ、いいですね。スーパードラゴンリターン型。僕は好きですね、この編成。かなり使ってた記憶もありますが、どういう使い方になるか。まあ、基本は対空砲をね、殴っていくような、スタートになると思うんですけど、どこを面取るか。まあ、本体空飛をどこにまず設計するかっていうところから考えなきゃいけないんだけど、3時からスタートしましたね。で、ベビドラ。あ、シューターまで使っていく。愛知クロス広いのかじゃあ。反対サイドガーゴイルで上げましたが、テスラが出てくる。ウォールブレーカー使っていきます。うん。これはまあちょっと、外周拾うようなあれではなくて、対地クロスまで拾いたいんだけど、ちょっとクイヒーコントロールミスっちゃったので、インビジブル使わされていきます。まあここまで落とせれば十分ですよ、みたいな感じではあると思うんだけど、まあロイチャンで拾えるなら拾っちゃいたいかな。シューターの前にテスラもヒット。ちょっといろいろ、うわー、ホーミングもヒット。後手後手になっちゃってますね。さあ、ここで回収して12時かな、クイーンは。そうですね。で、12時からスーパードラゴンを発信をしていくような流れになりそうです。シュータールートはね、結構良くなったんですけど、これテスラにダメージ与えられたのが痛いですね。イーグル殴ってる途中に破裂するかな、大工が直してるんで今。ストライカー当てたい。ナイスストライカー。まあ、対空砲オールまでね、クイーンが粘ってスーパードラゴンをスタートしたいはしたいんだけど、それだと時間使いすぎなのでね、まあ、このタイミングでいいタイミングでスタートしていきました。タウンホールの方は、これインビジブルターンもあるので、一度フリーズはかけていきますが、だいぶタウンホールは逸れてますね。理想的とは言えないような形で動いてますが。インビジブルターンも、破壊したかったな、それなら。めっちゃギリ HP 残ってんだよな、あいつ。起動すらできないと。ロイヤルチャンピオン入れていきます。タウンホールへ。インビジブルタワー発動までにフリーズかけれず。ちょっといろいろゴテゴテですが、もはやこれはわざとかわざとまである。わざとの可能性が出てきた。ロイヤルチャンピオンでこれは、なんとかタウンホール突破。ここで能力解放うまい。素晴らしいタイミング。わざと使わせた可能性があるな、今のは。さあ、クイーンが黒く持って最終区画。オーデンとかも撃ち落とされてきますが、なんとか全開までは持ってけそうですね。だいぶ渋くなったアタックにはなりましたが、しっかり全開を取るのは大事だからね。ナイス。持ってきましたね。ガーサス。イエティボーラー。なかなか面白いのが飛んできた。ルトライダーの代わりみたいなアタックですね、これも。キング誘導、キングジャンプかな、じゃあ。はい。ちょっと外周それないか怖かったね。
で、反対サイドイエティ使い、さあ、ガントレットスタート。さあ、12時からイエティ、もはやルートライダーよね、これやってること。で、ウォールブレーカーで代わりに壁殴って。超団体砲までキング行きたかったところなんだけど、クイーンの方釣られてますね。クイーンもそろそろクローク入れたい。クローク入れたい。クローク入れたい。危ねえ。危ねえけど、ちょっと溜めすぎたな。で、12時突破。ここは、穴開けもね、してあげなきゃいけないからね、イエティの場合は。グッドランチャー転がしていくことで、道を作っていくような状況です。どうでしょう、これ。ヒーリングトーンもあることで、クイーンもね、クイヒーっていうところだけじゃなくて、回復がちょっと入ってくれてるので、で、ヒールの呪文も今回持ってきてるというところで、もう2段構え。で、中央までなんとかユニットを誘導することができました。キングのターゲットをスケルトンで外に引っ張ってって、ストライカー処理うまいね。で、タウンホールはイエティがこっそり処理してくれました。いいね、ボーラー。ボーラーがまだ生き残っていたことで、イエティ越しにダメージを入れて、なんか押せそう。ロイヤルチャンピオン能力残ってます。強。これがルートライダーのいない時代のルートライダーラッシュですね。ルートライダーなしのルートライダーラッシュなんですけど、いかがでしょうか。ルートライダーラッシュよりもやってることがすごい難しそうだね、こうやって見ると。穴開けをした上で、ね、ランチャーを使って道を作んなきゃいけないというところ。さあ、星さん、バルキリー18。72天才。ファイヤーボールセットですね。71で打つのとファイヤーボール取ってかとかな、じゃあ。さあ、タイムも相当速いですね、これは。ロケバルを使っていくことで防衛施設のカットをしてファイヤーボール飛ばす先をしっかり決めていくっていうような感じかな。さあ、インビジブル使って真ん中ドカーン飛んでいく。さあ、反対サイド倒壊した。うわーおージャイアントアローでタウンホール起動。インビジブルター起動。で、ここからバルキリーラッシュですね。ルートライダー使えないんで代わりにバルキリーを使ってみたいな感じ。スーパーバーバリアンとかその辺もね。で、天才71。持っていてタウンホールはキングが落としていく。もう四方八方から打ち込んでいくような感じですね、ユニットで。で、援軍はラバハウンド。当然6時の方はね、ルートライダーとかスーパーバーバリアンでないの。バルキリーただ投げただけなんで残ってる。なんだけど、ロイちゃんとクイーンが回ってきた。いや、バカ強いな、これ。ルートライダーがいないならバルキリーを使えばいいじゃないと。マリー・アントワ・スターズが。圧倒的全開ですね。タイムも速い。対戦相手はラストですね、これが。ダバルジャンプ入った形。何インビジブル4発。水かさあ、ちょこーんと投げられて、ボールブレーカーからのスーパーウィザード。今日巨爆スペースもあるようなところに投げ込んだのちょっと怖いけどね。だいぶ何もなかったので、バックアドにはなりましたが、バックアドってほどでもないけど、だいぶアドバンテージは取りましたね。昔ながらの突撃艦ウィザードアタック。やっぱ、アイゴルではなくラバ環境になりますね。ルートライダーがいなくなると。2ゴブからのキング合流を図って、ジャンプ使ってタウンホールまでみたいなイメージかな、そうすると。いい合流。うまいね。ストライカーも入れつつ、一発入ってくればね、ここの被弾抑えられるからね。で、3時ロイヤルチャンピオンからのジャイアント。これで第1クロスのターゲットをブラしていく。もう1ジャイアントいいね。で、ガントレット使って真ん中飛んでいきます。真ん中そうだね。インビジブルタワー発動だけさせといて、みたいな感じで、クイーンがされるようなタイミングでフリーズ。一発この辺打つか。クロークで戻れるから、そうだね。クローク打ちましたね。しっかりここはクロークのみで戻っていって、タウンホール突破からのラバルパートスタート。兵器はないんでね、真ん中モノリスじゃないわ。
投石機あたりが少し重い感じにはなるんで、まあ、レイジトーンもかけていって、ロイヤルチャンピオンもね、そこ触れるようにしつつ、これクイーンがここ入ってきたの強いね。ラバルトホグでやっぱ空と陸っていうことでね、投石のダメージが、陸と空は同時にダメージが入らないので、ブラしてターゲット取ることができつつ、裏側の方もフリーズ。締めのストライカーうまい。いい全開だ。久しぶりのトッツビズラバルですが、素晴らしいですね。みんな衰えてないね。やっぱ強いクランは強いね、やっぱり。ラストアタック、クラウス。お、クイヒーですね。クイヒーラバレ。対戦相手はパーフェクトを取ってきた状況です。ジャンプとヒールが入ってますね。インドラ。おでヒーでしたね、クイヒーじゃなくて。ってなると、ファイヤーボールがセットされている。クエイク揺らしてってからのトームドッカンめっちゃ削れてく。サイドカット、ドカンとやってた感じですね。で、反対サイド、ジャイアントバルーンからのインドラで、キングのターゲット拾おうって感じか。スケルトンの呪文打ったことによってインドラがめっちゃ動いていって、キングの処理ができない、動く。テスラも生えてきて、ちょっとここは噛み合わなかったですね。で、イーグル砲もそっちに飛んでったりと、今、キングがサッカーボール蹴り飛ばしましたね。サッカーボールを蹴り飛ばしていって、この辺の施設カットをしていきました。クイーンの方も、ジャンプを使ってタウンホール触るような目的かな。イーグル飛んでくる、レイジ打って、ヒーラーがちょっとこれクイーンに入らない。トムはそっか打っちゃってるもんな。守れないな、クイーンが。クローク打って、ターゲットちょっとずれたいんだけど、ターゲットがずれない。なかなか辛いな、これは。対空砲固め置きですね、この配置。すごい。タウンホール触ってはくれたんですけど、インビジブルがないので、これは落とせません。ヒールの呪文を使って、ヒールフリーズでね、このマルチアーチャータワーとポイズンタワーを回避していきたいような感じなんですけど、結構きついぞ。タウンホールフリーズは一発欲しい感じになりそう。ロイヤルチャンピオンが、ロイヤルチャンピオンとぶつかっていく。フリーズ打たないね、これ。ここでフリーズを打っていく。ここでフリーズ打ってタウンホールをヘイスト薬で突破からのヘイスト呪文によってバルーンでここ突破。なんとかこれは間に合いました。中央のね、ちょっとしんどい残り方になっちゃったんだけど、オーデンも殴れず、ロイヤルチャンピオンのスキルで、ちょんと突破してくれました。ありがてえ。はい、というわけでね、終わりまして15対15ということですごいですね。ルートライダーバンされてるんですけど、関係なく、ルートライダーだけじゃなくてね、普通のユニットも強いぞってことがこれでわかるかなと思います。15対15、全然勝負になりますね。でタイムの方は、さすがにルートライダーがいないので、そこまで速いタイムではありませんが、それでも1分48秒と、素晴らしいですね。なんかルートライダーがね、使われてないからといっても、あれなんだけど、ちょっとルートライダーの影が見えるアタックがいくつかありましたね。ルートライダーを経験したからこそできるアタックみたいなのね、いくつかあって、この辺は成長かもしれませんね、15年。というわけでね、今日は非常にレベルの高い対戦になりました。こんな感じで終わりたいと思います。チャンネル登録、高評価お願いします。また次の動画でしましょう。さよなら。